こんにちは、ゼロアートのりょうです。10分でわかるベラスケス。この動画ではスペインバロックの巨匠ディエゴ・ベラスケスについて紹介していきます。ベラスケスは17世紀スペインバロックを代表する巨匠です。その代表作はダ・ヴィンチのモナリザやレンブラントの夜景などと並び、世界三大名画の一つとして数えられています。また19世紀のフランスの画家マネは彼のことをとある表現で称えました。一体どんな作品、人物なのでしょうか。今回も彼が歩んだ人生、その中で受けた影響などについて代表作をご紹介しながら10分で解説します。ベラスケスは1599年にスペイン南部の都市セビリアに生まれました。父親は早くから彼の絵の才能に気づき、11歳の時にこの地で有力な画家フランシスコ・パチェーコに弟子入りさせました。パチェーコは絵画だけではなく文学や哲学にも精通していた人物で、またスペインの宮廷ともつながりがありました。こうした師匠の教養や人脈などもベラスケスの後の人生に大きな影響を与えました。このパチェーコの指導のもと、ベラスケスはその技量や姿勢、人間性も大いに評価され、めきめきと頭角を現します。18歳で独立し、その翌年には師匠であるパチェーコの娘フアナと結婚しています。その後順調に技術と評価を高め、地元セビリアでも評判の画家となっていたベラスケスに大きなチャンスが訪れます。当時の若き王様フェリペ4世のお気に入りの宮廷画家が亡くなったことで、ベラスケスの肖像画の評判を聞きつけた首席大臣オリバレス伯爵からマドリードに来るように招集がかかったのです。1623年、ベラスケスは国王フェリペ4世の肖像画を描くと、この肖像画を見たフェリペ4世はそれ以来彼以外に自分の肖像画を描かせないと宣言するほどその絵を気に入りました。以降ベラスケスはフェリペ4世の寵愛のもと宮廷で絵を描き続けました。彼の類まれなる才能と格別の待遇は他の宮廷画家から妬まれ、嫌がらせを受けることもあったようです。そこでフェリペ4世はベラスケスの実力を内外に示すため歴史画を描くコンクールを行い、見事ベラスケスは優勝。その実力が正式に認められたほか、褒美として宮廷の公務を行う地位を贈られ、画家としてだけでなく役人としての仕事も担うことになりました。1628年、フランドルのバロックの巨匠ルーベンスがマドリードを訪れ、二人は親交を結ぶようになります。ルーベンスはベラスケスより20歳以上も年上で、すでに画家としても外交官としても名声を確立していました。ベラスケスはルーベンスの勧めで翌年にイタリアへと渡ります。この渡航で彼はルネッサンスの巨匠たちにも影響を受け、さらに作風に磨きをかけていきます。その後1634年から5年にかけてブレダの会場を制作します。こちらの作品はフェリペ4世率いるスペイン軍がオランダの要塞都市ブレダを陥落させた戦いの戦勝10周年を記念し制作された作品です。ここで描かれているのはスペイン・オランダ間で降伏文書が調印された3日後、要塞の城門の鍵を受け渡す場面です。勝者であるスペイン軍の司令官スピノラが敗軍の将ユスティヌスに対し馬から降り、同じ目線から投げかける寛容な態度や表情が象徴的です。こうした豊かな表現でスペイン軍の勝利と指導精神を見事に描いたこの作品は彼の代表作の一つとなっています。その後ベラスケスは1648年にローマ法王インノケンティウス10世の特命大使として再度イタリアに赴きます。このローマ法王の肖像画も彼の代表作の一つで、後に20世紀最も重要な画家の一人とされるフランシス・ベーコンの作品のモチーフとして扱われたことでも有名です。そして1656年、ベラスケスの不朽の名作で世界三大名画の一つと言われるラスメニーナスが描かれます。この絵で描かれているのは11名の人物たちと1匹の犬です。数えてみると9名と思いきや、実は鏡の中に2人います。また左手で巨大なキャンバスに絵を描いている9番の人物はベラスケス自身です。確かに可愛らしい王女を中心とした写実的な絵画として、一目見ても素晴らしい作品であることは間違いないのですが、この絵画が三大名画と言われるのはなぜでしょうか。その大きな理由の一つは構成にあります。画面上では
この絵の主役は中心にいる王女のように見えます。しかし王女も含め画面の多くの人物の目線を追っていくと、こちら側に視線を送っており、こちら側にいる人物を想像させるような構成になっています。ではその人物とは誰なのでしょうか。王女を差し置いて主役となる人物、そう、鏡の中に映るフェリペ4世と王妃という答えが推測されるのです。またこの作品はこのような巧妙な構図のもと、王宮を取り巻くさまざまな人々が王、王妃を含めて一つの画面に描かれています。通常王様を描くときというのは、その身分の高さなどから他の主体を一緒に描くことはありません。しかしこのラスメニーナスは王や王妃を鏡に描き、特別性を暗に示しながらも、王よりも身分の低い画家や従者などを同じ画面に一堂に描き、日常的な空間を共有させた作品なのです。もしかするとベラスケスは画家の地位の高さをこの絵によって主張したかったのかもしれません。さて次は描かれている空間に着目してみます。この絵は画面の上半分が宮殿の上部を描いており、上の部分が広い気もします。これは国王がモデルとしてポーズを取るとその視点が上に上がるためとも言われています。つまり国王たちの目線から絵を描いているという解釈もできるということです。しかし一方でこちら側で国王夫妻がポーズを取っているのであれば、角度や距離などを考えて本当にこの鏡に映るのだろうかという疑問もあり得るかと思います。そうだとしたら他にどんな解釈ができるのでしょうか。このようにこの絵からは様々な解釈の余地が生まれてきます。例えば世に名高いダヴィンチのモナリザも、その謎深さは一段と名画としての魅力を高めています。このラスメニーナスについても多様な解釈ができるということが、この作品を名画たらしめている要因の一つだと思います。さてベラスケスはこの頃王宮の鍵を管理する王宮排出長という重職につき、また爵位としてもサンディアゴ騎士団の称号を手にするなど大いに出世していきます。しかし画家と役人の二足のわらじを履く彼はあまりの多忙さに過労がたたり、61歳でこの世を去りました。ゴヤ、ピカソ、ダリなど後のスペインの巨匠たちもベラスケスに影響を受けたほか、リアリズムと印象派の橋渡し役となった19世紀フランスの画家マネからも画家の中の画家と評されるほど尊敬され、ベラスケスは後世にも多大な影響と功績を残しました。さてここまででベラスケスの生涯と代表作をご紹介しました。いかがでしたでしょうか。日本にはおそらくベラスケスを所蔵する美術館はないんじゃないかなと思います。企画展やスペイン旅行などで見れるチャンスがあれば、ぜひ生で見ていただきたいと思います。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。